いやー、シュガートーストに来てしまいましたよ。イエーイ。イエーイ。ヨガのポーズ。ポケモンみたいな。真ん中でヨガせんといてくれる。体操選手。これ体操って何パターンあるんだろう。かわいい。あれ、これって何パターンあるの。これだけ。それだけな気がする。なんか動物ってさ、もっとバリエーションあるじゃん。あるね。 あれ、これあるか。なんかが連打したらできる。これなかったっけ。屈伸とかできなかったっけ。これ踊ることもできない。うん、あ、またほっとけばいいんか。あ、ほっとけばできる。これ多分できると思う。なんかできた気がしたんだよね。え、ちょっとほっといていい。これ謎すぎるでしょこれ。なんかダンスみたいなの私してた気がするんだけどな。マジで。おお、かわいい。かわいい。あ、来た来た、ほらほら。お、来た。あ、ほんまや。お、そう、私一番初めにアップデートされた後にさ試したよね。例えばダンスしてたよなって。この後動物たちがしてるダンスあるじゃん。確かに。あれもするよ。マジで。え、これさ、意外に知らない人多そうじゃない。俺もさ、さ、放置なんてしないもん。あ、知らんかったん？マジで。え、知らない。お、え、おお、出た出た。ほら、来た来た来た。なんかさ、動物たち。これも多分動画してないな、私。動画にはしてないけど。うん。カットしちゃったな。けど。マジで？うん。そう、一番初めに気づいたんだよね。なんか写真のアングルをさ、探してたらさ、あれ？なんか変わったぞみたいな。放置したらなるんだ。なんか今までさ、何回やってもならないなと思ってさ、あ、困ってたんだよ。いや、でも私見たぞと思って、今、あ、放置。さすがになんか1、2分くらい体操で放置することとかないからさ、気づかなかったわ。なるほどね。いいね。今日は？今日は、新しいエリアにやってきたわけなんだけど、だから他になんかあるんじゃなかったっけ、これ。いや、ここを私整備したけどね、結構時間かけて。あ、ここか。うん。え、なんか1箇所につき1時間ぐらいかけてるからね、私。めっちゃ時間かけるじゃん。そうよ。2、3時間かな。結構かけてるよ。いいね。そう、ここは、でもなんか何回も変えちゃうんだよね。なるほどね。変えて、やっぱちょっと、もうちょっと付け加えたいとか、通れない、通れた。もうちょっと変えたいなってなって、また変えるみたいな。ああ、なるほどね。うん。スクショタイムですか？スクショタイム、こんな感じでいい？スクショタイム。こんな感じでいい？スクショタイム。スクショタイム！よいしょ、いけた。急に静かになる。そう、急に静かになるから、スクショタイムみたいな。雑草可愛くない？雑草。あ、雑草？どこだ？雑草。お！え、違う違う違う。え？どこ？こっちこっち。そう、雑草可愛くない？なんで落ちて置いてんの、ここ。可愛いでしょ。もらっていい、これ。可愛いからだよ。ダメだよ。あ、ダメな。こっちはなんか変わってるのか。なんか若干変わってるな。お！てかさ、その前にさ、お家周りもさ、変わったの知らなかったでしょ。知らないよ。何も突っ込まれてないけど。うん、なんか気づいたら変わりすぎて、なんかどこが変わってるのかわからないみたいな。ここはめっちゃ変え、まずここを多分変えたんだよね。なるほどね。あっちか。うん。ちょっとか立てまくってたから、ちょっとごちゃごちゃしてるなって思って、もうちょっと、ね、すっきりさせたいなっていうので、で、お花をのけた、ね。これシュガートーストバージョンなんぼや。バージョンなんぼみたいになる。バージョン 3.0 ぐらいですか。こっち側もあるよ。お。そう。こっち側も寝転がれる。よいしょ。おー、いいね。よいしょ。じゃあ俺は座るわ。ビッグスペースみたいな感じ。え、この座るアクション良くない？今更なの。座るね、今更みたいな。めっちゃいい。座る。よいしょ。ここも意外といいよ。だけど座るアクションでさ、一つ不満があるんだけど、うん、動物たち一緒に座ってくれないっていう。そう、最初に座ってないと一緒に座れないからね。確かにね。それはそう、あ、マジでみたいな。うん、薪良くない？薪いいね。うん、でもこの辺もね、
超変えたんですよ。変わりすぎて分かんねえってみんな思ってた。ここめっちゃ変わってるじゃん。ここに広場あったでしょ前。確かにあったね。広場あったけど、やっぱこれ滝いるわと思って滝作りましたね。でいいね。もすごい変わってると思うんですよね。確かに。あれエイブルシスターズここだっけ？いや移設しました。また移設したんか。なんかまた尿切って生えてると思って。移設した時一回来なかったっけ？来てないっけ？あ来てるわ。でもそっから移設してないんだよね。ああなるほどね。俺の記憶が飛んでたってことは、ちょっとたぬき商店行っていい？道とかが変わってるから、うん。うん。お。穴買ってよ。え？私まだ今日行ってないんだけど。じゃあサンクスギビング家具売ってるでしょ？いや売ってると思うけど、それ私もあれだけどね。サンクスギビングの麦飾り。欲しいからね。ちょっと勝手に買わないで。くるみさんが来る前に買っちゃった。買ったでしょ。サンクスギビング。勝手に買うなよ。サンクスギビングな麦飾り買っといた。あダメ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 。あ麦飾りか。私作れるやつやの雑草で。じゃあいい。あれレシピあるでしょだって。あるよ。でもレシピないやつあるんだよ。あ四種類だけじゃなかったっけレシピないやつって。うん。包丁の角ないでしょ。包丁の角はないね。あでもあれ包丁の角って販売されるんだけど非売品だし販売されないでしょ。私2つ持ってんだけど。えなんで2回なんかさ日付変わっちゃって、うん、でまだやり込んでなかったから時間戻したよね。なるほどね。でもう1回やろうって思ってそしたらまたなんかあ君はこの島の人だねってなんか初めましてみたいな感じで記憶喪失じゃねえか、あいつ。でさ、またさ、チョウザメが大量に釣れてしまって、タイが釣れない現象が起きてさ、そこからまた1時間ぐらい粘ったんだよね。あれ、調整食らってんのかな？なんか全然釣れないんだけど、鈴木が。長かった。あ、鈴木？鈴木、レイヤー魚になってたわ。だってね、鈴木大量に釣れたようだし。もう全然釣れないんだけど、彼は釣れるけど。コメント欄でもいたな。なんか鈴木がめちゃめちゃ釣れないみたいな。逆に。タイはめっちゃ釣れるけどみたいな。俺もタイ釣れた。めっちゃ釣れんだけど、石台とかタイとか。なんか鈴木釣れねえってなってた。なんかレア魚化してたからな。なんでやねんって思って。調整かこれは。あ、てか、キノコの原木手に入れたんですよ。ああ、いいじゃん。丸太のスツールと細いキノコか。ちょっと作るか。俺さ、DIY レシピのこのページあんま見ないからな。めちゃニューって書いてあるわ。めちゃニューって書いてありますね。何がニューなんやってなる。大量ニューって書いてあったわ。ありがとうございました。ところでさ、ちょ、たぬきデパートっていつになったらできんだ、これ。あいつなんでしょうね。たぬきデパートいつになったらできるんだろう。全然できないよね。全然できないね。全然できない。お！お！お前はまさか。お！お！お！ああ！下手くそすぎる。何が行われてる？コオロギを捕まえたい。コオロギね。うわあ！あれ？あコオロギ初めて捕まえたらしい。コオロギを捕まえた秋の日の音楽家。うわ素手で持ってる。コオロギとゴキブリってどう違うんだろう？やばいな。コオロギとゴキブリは。なんかめっちゃ似てるよね、これ。うわぁ。ああ、確かにね。でもなんかできてるものはそんな変わんないよね、正直。うん。実際変わらないでしょ。あんまり。実際そんな変わんなさそう。実際変わらないっていうね。でもコオロギはね、鳴き声がいいんですよ。鳴き声がいいの？うん。だけどさ、今年俺コオロギの鳴き声一回も聞いたことないわ。どんな鳴き声だったっけ？一回も聞いてない。なんかチロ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 みたいな感じじゃなかったっけ？ん？あ、チロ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 じゃなかった？え、それなんかヒグラシかなんかスズムシかなんかどっちかじゃない？ああ、スズムシか。コオロギってどんな感じだっけ？え、鳴くんだっけ？俺スズムシと勘違いしてる。鳴くと思って。うん、ごめん間違えた。コオロギ鳴かないわ。コオロギ。え、でもコオロギなんか普通の鳴き声だった気がする。ああ、そうなん。なんかそんな特徴的な感じじゃなかった気がする。マジ？なんていうんだ、言葉で表せるようなそんな感じの鳴き方じゃなかった気がする。コオロギって
コオロギバンジャンじゃないかそんな覚えてないけど、そうなの。え、スズムシって何月ぐらいまで鳴いてんだっけ。虫、いやー、わかんないけど、スズムシとさ、日暮らしだったらさ、なんかちょっとイメージが少ない。ああ、日暮らしってどうだっけと思って、泣くっけそもそもっていう。なんか今年さ、日暮らしが8月ぐらいに泣いててさ、9月以降に俺泣いてるの聞いたことないんだけど。9月以降か。日暮らしって秋だよね、うん、秋かな。あれってなんかそのミンミンゼミとかは夏とかじゃん。うん、アブラゼミとか。ちょっと俺セミマニアじゃないし昆虫マニアじゃないかわからないけど、私もわかんない。日暮らしって秋ってイメージなんだけどさ、けど11月とかに鳴くのかな、どうなんだろう。どうなの、わからないね。仕事か。だけどさ、なんか今年に限っては、うん、なんか本当になんか日付感覚がないというか、季節感覚がないというか、うん、自粛期間があったからね。なんか今年の秋さ、秋って感じが全くしなかったわ。出てないからじゃない、マスト。仕事、まあ、出るけど、そんなに出てないからじゃない。確かに。なんかあんまり秋を感じられなかったな。うん、まだなんか、自粛してくださいっていうムードがさ、漂ってるからさ、会社で。うん、確かにね。社畜さ、そんなに出てないよね、言うて。ニートしたいな。あ、ニート。なんか番長の家があるよ、番長の家。じゃ、番長の家行ってくるわ。番長番長、赤いチューリップないな、ちょっと。あれ、赤いチューリップ。番長がさ、俺を殺害しようとしてる。やばい。やばい。うわっ、何、おやばい、番長。めちゃくちゃ叩いてる。めちゃくちゃ叩いてるね。キャンディーちゃん？そう。あ、キャンディーちゃんね。めちゃくちゃ叩いてるね。はははは、すごい。言ってた気がしたから。あ、バイバイ。あ、やばい、番長めちゃくちゃ集中してるわ、これ。すみません、作業に夢中になってました。キュルン。キュルン。何してるの？ふと思い立ったんで、ミノを作ってるんですよ。ついついのめり込んじゃって、DIY って奥が深いんですよ。あれ？ミノって、服だっけ？あー、服だね。服ですね。だよね、うん。これさ、俺覚えてたっけ？わかんないけど。ミノの輪が広がればいいなって。そんな、ミノ同盟なんて組んでないんだけど、覚える。ああ。なるほどね。ちょっとミノ作ってみたいな。うふふ、何かありましたっけ？私、必要なものはいつもたぬき商店で買ってるんです。出た！企業案件。企業案件来ましたね。るのか。うん、3万円ぐらいらしいよ、これ。ステマで。お店も広くて見やすいですし、この島にたぬき商店があって本当に良かった。え、俺の島もあるよ、たぬき商店。そんなリアな言い方されてもさ、困るんだけど。俺の家にも、家じゃねえわ。島にもたぬき商店あるからね。おー！甘そうな部屋だな、本当に。蜂蜜大好きで感じじゃない？すごいよね。全体が蜂蜜だからな。ねえ、蜂蜜大好きすぎやろ。熊野プーさんじゃん。完全に熊野プーさんよ。ねえ。しっかりとさ、レディということで、お風呂も完備されている。お風呂も完備されていて、かつ、風呂がもうなんか、丸見えだからね。そう。手洗い場もございます。いいね。よし、ということで、キャンディー系を後にしましょうか。うん、さあ、キャンディー系を後にしていく。くるみさんはね、そのね、DIY してたよ。あ、DIY してた。作業じゃん。キノコの原木を作るんじゃ。え、キノコの原木さ、めちゃくちゃオシャレじゃない？そうなんだよ。めっちゃオシャレなんだよ、これ。作っちゃおう。キノコの原木普通にいいよね。うわ、ほんまめっちゃ作ってるよ。なんか本当にいろいろ家具増えたよね。もみじの、あ、落ち葉か。落ち葉のスツールも可愛いし。秋家具でなんか島作りたくなるわ、これは。なるほどね。
あとチューリップのさ、びっくり箱もこれ作りたいな。かわいい。いいよね。テーブル、パンジーのテーブルもかわいいし。果物系とかもいいよね。そう。かわいい、めっちゃ。くそ、くるみさん盗撮してたのにダメだった。ん？盗撮してる今。盗撮中だから。リップしようと。今、盗撮中だからね。盗撮。盗撮中。怪しいキノコやば。紫なんだけど。何にしようかな。赤キノコにしよう。今盗撮するんでしょ。盗撮しよう。うわ、作るの早っ。なんかさ、木とかが邪魔で盗撮できないんだけど。そう、盗撮できなかった。畜生。そう、撮ろう撮ろうと思ってたのに。あれだったりじゃん。携帯のアクションあるじゃん。あれで、なんか撮ってる風にすればいい。ほんまだ。え、顔やばくないこれ。顔やばくない？パシャリパシャリパシャリみたいな。何人かめっちゃ嬉しそうやん、これ。パシャリ。スマホ見て喜んどるわ。盗撮。いえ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 。お、化石のドアプレートもらった。もらったじゃなくて手に入れた。あ、そうなん？やった。あ、また持ってなかったんだ。え、スマホスマホ。なんか、レシピ。レシピ多すぎじゃない？レシピ多い。マジで。お、ジンピエスマホじゃん。うん。よし、スマホイージロット。よいしょ。スマホでかくない？今思ったら。スマホでかい。だけどさ、動物森の世界でスマホが現れるって俺思わなかったね、スマホ。私も。当たり前のようにスマホ持ってるけどさ。うわ、なんか写真撮ってる。よし、ということで、今日の動画この辺りで終わっていくか。よし、最後にチャンネル登録もよろしくお願いします。社畜さんこっち向いてないわ。変なとこ向いてるわ。こっちおるよ。変な写真撮れたじゃん。ハイゴレーみたいな感じになってるよ。ハイゴレー階段で写真をパシャパシャ。